いグマやりたいの？でも完全に地上だけど、ゴリだったらどう？入りそう？何年か行くのいいよ。そうなるから。そうだよね。そうすればさ、地元にだってまとめてしなくたっていいんだ。よし。こっちにもいいじゃんけ。何が？だから上からようかなと思って。うん？何それ。何なんだ。あ、やめて。ソーラーのさ、キラキラなんだけど全然しないのよ。ぶどうにやろうと思った。ねえ、少し肥料もまいた方がいいよ。何、ネギ入れるの？ネギ？ネギが根元にやればいいんじゃないの？根元にやれば。違うの？何？あっちに引きたいなと思うんだけど、別にこういうの一回探さないと下がしょうがないよ。いってて。長靴の中になんか入ってるわ。あれも一回剥がした方がいいね。死ぬまでいないといいんだけど。いないばいいんだけど、後で、草が。今は
ってくれるさ、欠かせないとかさ。うん？何すればいい？ああ。